こんにちは、スタイリストの大山俊です。今回の動画では本日発売になりました2022年春夏のユニクロ U の新作、実際に買ってきましたので皆さんにレビューをしてみたいなというふうに思っています。今回買ったのはですね、わずか3点だけなんですね。本当は意気込んで6点7点ぐらい買おうかなと思ってたんですが、厳選したところこれぐらいで十分かなと思ったので、早速ですね、着替えながら皆さんに解説をしていきたいなというふうに思っています。それでは早速行ってみましょう。はい、ということでここからはですね、実際に購入したものを皆さんにご紹介してみたいなと思ってます。まず1点目はこちらですね、トレンチコート。色はですね、ダークグレーを選択しました。これは事前の動画でも結構気になるということはお伝えしていたかなと思うんですが、実物を見てなかなか良かったので購入することにしました。色に関してはですね、2色ありまして、これはですね、結構多くの方が悩んでいるところかなと思いますし、結構お店で試着している方が多かったのはもう1色のナチュラルの方でしたね。こちらの春らしいカラーがすごくですね、鮮度があっていいかなと思ったんですが、僕は試着をした結果、やっぱり使い勝手がいいのはこちらのダークグレーなのかなと思って、こちらの方を選択しました。明るい色というのもいいんですけども、どうしてもですね、色が明るくなると質感とかがですね、結構分かりやすかったりして、ライトグレーの感じがすごく品がよく見えるかというと、ちょっと僕ら世代には難しいかなと思ったんですね。一方で隣で試着していた方がですね、おそらく20代の方で、身長が高くて痩せ型ですごく素敵な方だったんですね。その方がナチュラルのコートを着ていたんですが、めちゃくちゃ似合っていましたね。若さがあるとああいったものもさらりと着こなせてしまうんですが、僕ら世代だとちょっとナチュラルだと質感的に難しいかなというふうに個人的には感じました。で、素材の質感なんですけども、こちらはナイロン 100% ということで、ちょっとですね、風合いとしてはシワ感が表面にあるんですね。この感じが最初は個人的にはと思ったんですね。もうちょっと質感としては上品な方が好きなんですが、ただナイロンの持つですね、軽さだとか、あとはラフな雰囲気ですね、そういったものを楽しむという面では、かえってこういった素材使いもいいんじゃないかなと思いました。ですので、ロング丈の綺麗なコートではあるんですが、使い方としてはあんまり小綺麗に使うというよりはガンガンですね、ラフに使ってもらう方が個人的にはいいんじゃないのかなと思っています。ただコートに関しては最後まで迷ったんですね。もう一着皆さんにですね、おすすめしたいものがありまして、ステンカラーコートのダークブラウンですね。これは試着をしましたが、めちゃくちゃ良かったんですよ。最後まで買おうか悩んだんですが、実際ですね、秋冬のユニクロ U でステンカラーコートを購入したんですね。ちょっとこちらにあるのでお見せしたいなと思うんですが、この一着なんですけども、デザイン的にはですね、結構似てるんですよね。襟周りの感じだとかシルエットもかなり近くてですね、色合いに関してもこちらもですね、ベージュかブラウンか、ちょっと表記は忘れましたが、まあ近いんですよ。ただ今回のステンカラーコートの方が色合いのですね、光沢感すごく上品で、もしこれを持っていなかったら間違いなく買いましたね。本当にですね、上品で、僕は今回見た中では一番あのコートが良かったかなと思うんですね。なので買おうか迷ったんですが、同じようなものを2着持ってしまうとこちらを間違いなく着なくなってしまうかなと思ったので、今回は残念ながら見送りました。そして購入したのがこちらのトレンチコートなわけなんですけども、素材の質感としては先ほどのステンカラーコートの方が僕は良かったなと思うんですね。ただ使い方がやっぱり変わりまして、ステンカラーコートに関しては綺麗な雰囲気で着てもらうのがいいかなと思うんですが、こちらは丈が長くて上品さもあるんですが、ラフに着るというのが一つのテーマになってくるかなと思っています。その点このシワ感というのは、かえって楽しみやすいかなと思いますし、気軽にですね、畳んでバッグの中に入れておいたりだとか、そういった使い方もできるかなと思うので、1着あれば必ず活躍機会があるかなと思っています。で、特徴的なのがこの襟周りなんですね。ちょっと大ぶりな襟になっていまして、トレンチコートとはいえども、どちらかというとステンカラーコートに近いかなと思うんですね。トレンチコートならではのディティールが結構省略されているので、すごくシンプルな形になっているんですね。その中でも一番注目していて、個人的に決め手になったのは、この襟元のデザインなんですね。ここにチンストラップというものがついていまして、トレンチコートのディティールの一つではあるんですが、これをですね、使って襟元を立てるという着こなし、これがですね、ハマりがめちゃくちゃ良かったんですね。これがやりたいがためにですね、このトレンチコートを買ったというところがあるので、ちょっとですね、この後襟を立ててみたいと思います。
はい、ということでちょっと着方を変えてみました。先ほどもお伝えした通り、襟を立ててチンストラップを引っ掛けた状態で着てみたわけなんですが、いかがでしょうか。だいぶ見え方としては新鮮かなと思うんですね。スタンドカラーのアイテムを着ているような見え方になるんですけども、こういった着こなしが最近はですね、ちょっとおしゃれ中級者以降の方の中でトレンドになっているので、そのような着方ができるというところもこのトレンチコートの面白さの一つかなと思ってます。もちろん万人受けするような形ではないかなと思うので、本当に好きな人だけやってみるといいかなと思うんですが、僕自身はですね、ちょっと見せ方が変えられるという点ではなかなか面白いんじゃないかなと思うので、実践をしてみたいなというふうに思ってます。このようなコートはですね、まだ薄手なので活躍する時期としては先かなと思うんですが、ただですね、このように襟を立ててあげたりだとか、内側にインナーダウンを着てあげれば意外とですね、今すぐ使ったりすることもできるので、さまざまな着方のバリエーションがありますよということも頭の片隅に置いていただければなと思っています。はい、続いての商品なんですが、2点着こなしの中に取り入れてみました。まず内側に着てるのはもう定番ですね、ユニクロ U のエアリズム T シャツ。こちらはですね、新色のパープルを今回購入しました。そしてその上に着ているのがですね、こちらはちょっとこうスポーティな雰囲気のアウターになっているんですけども、オーバーサイズフーデッドブルゾン、色はブラックの方を購入しました。この2点に関してはなかなかスポーティーで、春先にはすごく活躍してくれるのかなというふうに思ってます。まずブルゾンから解説をしたいなと思うんですが、正直ですね、皆さんが期待していたのはパープルの色味かなと思うんですね。もちろん僕自身も楽しみにしていまして、真っ先にですね、試着をしてみたんですが、良かったのは良かったです。新鮮な感じもしますし、ちょっと他にはないような色味なので、今季ですね、こちらを楽しみにしている方少なくないかなと思うんですね。ただ僕が着てみたらちょっとですね、色的に難しさを感じたんですね。色の綺麗さというのは確かにあるんですが、やはりそれなりに目立つので、街で着てる人を見かけたら、あ、ユニクロ U の新作着てるなというふうにですね、どうしても感じてしまいそうなんですね。個人的にはこういったコラボレーションアイテムというのはなるべく個性が強くなくて、どこの服を着ているのかわからないと思われた方が個人的には好きなんですね。ですので、あまり特徴的なものがあるものだと個人的には最初はいいと思っても、ちょっと気恥ずかしさが出てしまって着なくなる可能性が高いなと思ったんですね。ですので今回パープルは僕はパスをしました。一方でこのブラックを着てみたところ、派手さは全くないんですよ。見ていただくと分かる通り普通のブルゾンなんですが、結構ディティールが凝っていて、個人的にはね、すごくいいなと感じたわけなんですね。この襟前の雰囲気は気に入っていまして、こちらはフードが入っているんですが、個人的にはフードは出さずに襟がですね、立ってる状態で着るのがなんか根気的でいいかなと思ってるんですね。フードを出さないことで結構張り感があって襟の立ち上がりがいいんですね。最近はこういったスタンドカラーみたいなものが割とトレンドになっているので、このような形でそのままラフに羽織るのが意外と使い勝手がいいんじゃないかなと思ってます。で、僕が選んだのはこちら S サイズなんですが、最初からサイズもゆとりがありまして、これまたトレンド感のあるようなサイズ感になっているかなと思ってます。春先はこういったちょっとスポーティーなアウターというのが個人的には好きでよく着るんですね。アークテリクスだとか、あとはアンドワンダーのですね、こういったスポーティーなアウター僕も持ってるんですが、そういったものに比べると割と素材だとかデザイン的にはスポーティーな雰囲気もありつつ、なんかこうモードっぽい雰囲気も漂うので、ちょっとスポーツブランドにはないような雰囲気が個人的には気に入っているポイントかなというふうに思ってます。素材の質感もですね、結構面白くて 100% コットンではあるんですが、これまたですね、ちょっとシワ感があるんですね。あとはちょっとこう表面の質感も光沢感があって、なかなかですね、雰囲気としては上品なんですね。デザインはカジュアルなんだけども、素材使いは上品というところで、割と大人世代にも使いやすいんじゃないかなと思っています。そしてその内側に合わせたのはユニクロ U のエアリズムの紫の T シャツなんですが、アウターでパープルを選ばなかったので、せめて今季っぽさだとかユニクロ U っぽさをですね、インナーの T シャツで取り入れたというのがまさにこの着こなしの僕のポイントになってるんですが、このパープルね、すごく品があっていい雰囲気かなと思うんですね。紫の中でも子供っぽくなったり甘い感じがしなくて、なんかすごく薄くて曖昧な色の感じが楽しめるので、このパープルは差し色としてはすごくいいかなと思いますし、春らしさというところをですね、感じることができるかなと思っています。先ほどご紹介したトレンチコートですね、そのインナーとしてもすごくいいかなと思うので、 T シャツを着てカーディガンを着て、その上にですね、トレンチコートを着るみたいなスタイルもいいかなと思うので、さまざまな着方ができるので、この色はなかなか良かったんじゃないかなと思っています。ユニクロ U のエアリズムに関しては価格も結構手頃なので、
気軽に買いやすいというところもあるかなと思うので、皆さんもすでにお持ちかなと思うんですが、今期の新色としてはこのパープルめちゃくちゃいい色かなと思うので、ぜひ皆さんチェックをしていただければなと思っています。ちなみに今回買ったこちらのブルゾンの上にトレンチコートですね、それを重ねても意外とバランスが良かったので、このような着こなしもできるのかなというふうに思っています。スポーティーなこういったアウターの上に綺麗なコートを合わせるという着こなしも割と中級者以上の方がやるテクニックなので、今回僕が買った3点の中でもそのままコーディネートが完成するかなと思います。ちなみに内側にはですね、先ほどご紹介したユニクロ U のエアリズムを着ているわけなんですが、こんな形でちょっと差し色にですねパープルを見せてあげるのも意外とバランスがいいかなと思うので、今時期からこういったトレンチコートを活用するのであれば、内側にですねブルゾンを着ながら合わせてもらうと意外とバランスがいいんじゃないのかなと思っています。はい、ということで今回の動画では本日発売になりましたユニクロ U の2022年春夏の新作の中で実際に買った3点を皆さんにご紹介をさせていただきました。まあ、正直それだけっていうふうにですね思っている方も少なくないかなと思うんですね。というのも事前の動画でこのあたりも気になるという形で皆さんにいくつか解説してたんですが、それは結構今回見送ったものも多かったんですね。ですのでちょっと触れてみたいなと思うんですが、まずはですね個人的に大好きなオーバーシャツジャケット、このあたりはですね毎シーズンユニクロ U で発売されると買うことが多くてですね、今回も楽しみにしていたんですね。色はですねオリーブの方を試着をしてみたんですが、意外とオリーブの色合いが明るくてですね、ちょっとミリタリー感が強いかなと思ったんですね。ボタンも今回ちょっとメタルっぽい感じで、よりこうミリタリー感が強くてちょっと使いこなすのが難しいかなと思ったので、今回は見送ることにしました。もちろん悪くはないんですが、今一つですね買いたいというところまでには至らなかったというのがですね本音かなと思っています。あとはですねニットポロシャツ、このあたりもですね定番的で使いやすいかなと思っているんですが、何せ今日英の中で一番寒い時期で、なかなかですねイメージが湧きにくかったんですね。実際にこういったものを着る時期となると7月以降かなと思うんですね。ニットポロシャツだけではなくて半袖のニット T シャツなんかもそうなんですが、まだ先が長いので今急いで買う必要は全くないかなと思いました。実際にこういったアイテムが早いうちに売り切れることはまずないかなと思うので、冷静に判断してもいいかなと思ってます。まあ、実際に試着をしてみましてすごく良かったんですよ。どちらもニットのポロシャツもベーシックで使いやすいですし、半袖のニット T シャツもですねエアリズム T シャツのように少しゆったりめではあるんですが、素材の質感が変わるだけで上品に見えるのでなかなかいいかなと思ったんですが、これは間違いなく買いでしょうというところのテンションまでは至らなかったというのがですね正直なところなんですね。まあ、それは季節の問題かもしれませんので、もうちょっと暖かくなったら改めて検討してみたいなというふうに思っています。その他シャツなんかもですね毎シーズン好きで買い足してはいたんですが、今季もですねそこまで雰囲気が大きく変わらなかったので、今回は個人的に買うのをパスをしました。あとはボトムスですね、個人的に気になっていたワイドフィットベーカーパンツがすごく良かったですね。色に関してはオリーブがですね上品で個人的にはすごく良かったんですが、サイズがですねなかなか合わなかったんですね。店頭では73が一番小さいんですが、僕のウエストと合わせるとですねめちゃくちゃ余りがあってちょっと履ける範囲ではなかったので、まあ、今後オンラインで買う可能性はあるんですが、前回秋冬のプラス J のですねボトムス結構似たような感じのものを持っているので、僕はそれでもいいかなと思ったので今回はパスしようかなというふうに思っています。ただこういったちょっとですねワークウェアっぽいようなボトムスまだ持ってない方、あとはワイドパンツにですねこれからトライをしてみたいという方にはかなりおすすめのボトムスかなと思うので、チェックをしてみるのもいいんじゃないかなと思っています。まあ、こんな形でですね大変申し訳ないんですが、今回はかなり厳選して僕の中では3点のみの購入になったわけなんですね。まあ、冒頭にも少し触れましたが、このようなコラボレーションラインに関しては毎年展開してますし、今期もですねユニクロ U だけではなくて他にもですねコラボレーションのモデル出てくるかなと思うので、まあ、気合を入れすぎて買う必要もないかなと思ったんですね。特に今回はこれがめちゃくちゃ目玉だというものがあったというよりは、割とですね使い勝手のいいようなトレンドアイテムが多かったかなという印象なんですね。ですので今回買った3点ですね、こちらのトレンチコートだとかユニクロ U のエアリズムだとか、あとは着丈の短いブルゾンですね、このあたりはすごく使い勝手が良くて、今年だけではなくて来年以降もガンガン活用できるかなと思ってるんですね。ちょっと待てばひょっとしたらセール価格になるものも出てくるかなと思うので、まあ、冷静に皆さんもですね店頭で試着をしてよかったら購入するというぐらいの気持ちの余裕を持った選択をしてもらうといいんじゃないのかなというふうに思っています。以上スタイリストの大山俊でした。また次回の動画もお楽しみに。